はい、住んで埼玉です。今ですね16号を走っていて、はい、春日部方面に行きます。はい、今が岩槻インター降りたところで角良っていう交差点のところを走ってます。春日部まで9キロ比較的近い感じだけど、この時間の16号は混むようなんで、まあ30分弱ぐらい、まあ、20分ちょいぐらいかかりそうっていう感じです。16号だから両サイドにお店が見えて、ちょっと絵的には楽しい。確かに確かにそう、岩槻の俺ここら辺も前まで通ったことなくて、通るとめっちゃいろいろあるんだみたいな。意外に岩槻もなんもないじゃないんですけど、まあ、こういう大きい道路にはいろいろあると、あるし、そういうことね。すげえ渋滞、これすごいね、なんか絵的にすごいわごちゃごちゃしてますね圧がすごいここも万代、書店も結構地元じゃ有名な。これ何？エロ系じゃない？いや、もう何でも売ってますね。2階はセカンド、何でしたっけ？あ、セカンドストリートみたいな感じですね。昔からある。何でも売ってますね。書店で本屋って書いてあるけど、いろいろあるっていう。そうですね。もうゲームもあるし。へぇー。で、夜中までやってるし。あ、2時までやってるって書いてあるんで。服も、上2階は服とかブランドも。あ、服もあるんだ。へぇー。ハイルネスとかも売ってるんで。なるほど。中高生の時よく来てました。へぇー。車屋はスーパーカーを有名。ああ、そうなんだ。あ、なんかこれネットで見たことある。スーパーカーめっちゃかっこいい車。これ聞いてた。やば。あの中に2億ぐらい入ってます。やべ。いろいろ店あるな、本当にロードサイドにいっぱいあるね。いっぱいあるね。駅前はあんまりですね。岩槻の駅前は確かに反対側の方はコンビニしかない方も、コンビニとピザ屋とか、ピザ屋と、でもなんかこっち側の方なんかあれだよね、市役所じゃないけど駅前なんかあるんでしょ確か。あ、そうですね、市役所あって最近東横インもできて。あ、なるほどね。昔よりかは栄えた。昔よりは栄えたよって感じ。なるほど。出てきた。なるほど。あ、YouTube がついに1000人。あ、そうだね。1060人ぐらいになってんだ、今。70でした、さっきの。1070。まあ、コンスタントに、これから、あと収益化のやつなんか手続きやんないといけないんだっけ？あ、今なんかやってて、行く前に、あれどうなったんだろう、ちょっと見ようと思ってから今日バタバタして。あ、そっかそっか。じゃあ後でまた見ましょう。そうそう、まあ収益化つっても YouTube からの収益はたかが知れてるんだけど俺がやりたいのは普通にライブ配信。ああ、はいはい。でこういうのも全部ライブでやりたい。なんか、ああ、確かにそれは悪いですね。でコメントとか iPad とかで読んでみたいな、それは普通にやりたい。それいいですね。で、なんかさ、在宅で働いてる人とかさ、はい、その、スマホじゃなくてさ、YouTube だったらさ、なんかパソコンとかで流しといて、とかさ、なんか作業しながら見れるじゃん。見えますね、確かに、うん。スマホだとさ、動画ずっと見るってちょっとストレス。なんかいろんなさ、LINE とかも見たいじゃん。あれですよ、プレミアムじゃないと、そうそう、移動したら変わっちゃうんで。そうそう。プレミアムな人なかなかいないと思うんですよ、利用者は。確かに。だからみんな結構無料でしょ、プレミアムじゃなく見てる人が多いんでしょ。ほぼだと思います。マジか。俺あれ絶対課金した方がいいと思うけどね、 YouTube に関しては。俺それシュウさんが言ってて、うん、俺 Spotify 解約して YouTube プレミアムしました。ああ Spotify はさ、はい、もう聞かなくなるよね、なんか。だから YouTube ミュージックで音聞けるし、 YouTube 広告ないしね。確かに全然いいや、めっちゃ快適になりました。だから YouTube、 いや、そうなんだよね、びっくりしました。バックグラウンドできるし。確かに。でもやっぱり見てる層の方は多分、普通のプランでやってると思うから。かか。ひどい商売だよな、Google も。金払えば広告出さねえよって。なんか、脅しみたいな。楽だよっつって。楽だよっつって、マジで。結構長くても1500円。ねえ。ねえ。そんな、まあ、でかくなる。うん。
便利だからな。そうね。あと結構な額がなんていうんですか、配信者に配られるじゃないですか。だからそれもいいんでしょうね。なんかだからお金がでかい動くみたいな。そうだね。ここ超えたらちょっと動きそうな感じ。ここが一番混んでるっぽい。ああ、赤ですね。赤。もう行くともう田んぼの景色になるんですよ。なるほどね。はいはい。まださ、さいたま市岩槻だよね。多分ここを走ってる。岩槻。もうちょっと行くと春日部に入るっていう感じ。だから白町。でかい、だから岩槻城がそこにあったの、うんうんうん、昔。あ、ここら辺が岩槻城が。そう、昔城、一応城がいる。なるほどね。なんですよ。だからこうやって店があるのか。ああ、そうだね。ちょうど高台の上に、あ、やっぱり城を作ったんだ。ここ今登ってきて降りていってる。ああ、そうか。コーノスとかもそういうのある？コーノスはね、コーノスはなくて、忍城っていう行田の方にあって、それが結構、のぼうの城って映画にもなって、有名な、その城みたいなのがある。あ、春日部市に入りました。なるほど。そうか、春日部はドンキがあるんですよ。夏休み。へぇー。ドンキ？今日でかい。なんか、これ、めっちゃでかい。あー、そうなんだ。あ、そうなんだ。でかっ。夢ランド。駐車場がすごい。めっちゃでかいですよ。どんだけできんだよ。ファミマもめっちゃ駐車場でかい。これ前さ、ミスターチーズケーキ買おうとして止まった。そうっす。ファミマだわ。そうっす。リュウタがネットで9時ちょうどかなんかに押さないといけないみたいな。止まりました、朝。あったよ。これが埼玉レジャーランド。あ、そうですね。レジャーランド。昔の施設って感じですよね。ああ、そうだね。オリーブ。24時間営業中って感じ。マジでやってます。マジでやってんだ。マジでやってるのはやばいな。この前も3時ぐらいとか行ったんですけど。行ったんだ。人がいました。どんだけだよ。そうなんだ。若い子とか、なんか変なおじさん。高校生、変なおじさん。ビビるぐらいいました。行くとこないからか。やっぱそういうことか。こんなに、さっき。今週の土曜とか、今通って、実は、おじいちゃんと。あそこに行くんだ。家族のご飯大体あそこ。あそこなんだ。ユーザー好きなんだ。まだ80。ああ。普通にガッツリ食べるの、おじいちゃん。あ、結構ビール4杯ぐらい。ええー、すげえ。そりゃすげえわ。キャンさんの事務所で動画回していいですか？あ、そうそう。だからワンチャン回させてくださいっつってて。埼玉でこんな綺麗なやり方あるんですか？いやでもなんかすごい賢いやり方だよね。家賃もめっちゃ安いって言ってた。駅から比較的近いのに。確かに安いですよ。で、改装費は、まあ当然投資だから自己負担だろうけど。でもね、それでさ、だってお客さん、まあ木の木さん保険の商売やってるからさ。で、やっぱなんかさ、その高い商品買うときにさ、サイゼで買いたくないわけじゃん。そうそう、ちょっとなんか、なんかいいとこでさ、なんか、せっかくだったら。で、そういう空間が春日部にあんまないっつってて、だからもう作っちゃおうっていう。それは確かに需要はあると思う。ねえ。いいここら辺だったらいいホテルもないし、本当にファミレスしかないから。わかる。確かに。頭いいよね。すごい、なんか、いいチャレンジだなっていう。失敗しづらそうだし、いいチャレンジだから。何件か制約したらペイみたいな感じで。ねえ、そうだよ。大きい契約とかね、もらっちゃったらね。何本ありますね。ああ、そうだよね。
だから越谷はさ、春日部ナンバーが嫌だから越谷ナンバー作ったわけでしょ。なかったっすよ、私は。尺だと、春日部にくくられるの。確かに。でも気持ちはちょっとわかるわ。なんか、でも。いや俺もさ、実家鴻巣なんだけどさ、熊谷ナンバーなのよ。あ、いやマジ大宮ナンバーにしてくれよみたいな。俺も中山に入れてくれよみたいな。確かにちょっとなんか疎外感というか。そう。いや、ね、俺なんか気持ち的には大宮ナンバーなんだけどなみたいな。だって東京の方行ってる人だから。そう。熊谷の方に戻ってないの。背中にいるからさ、熊谷がふざけんなよみたいな。遠くから来たやつ。そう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 。だからマジ、大学のサッカーの合宿とかで、熊谷ナンバーで行くのすごい恥ずかしかった。当時。すごい嫌だなって思ってた。そう。なんか舐められそう。みんななんか品川ナンバーとかだから。でも未だにちょっと東京行くとき、ああ、俺大宮ナンバーで、ちょっとたまに思います。わかるわかる。俺大宮ナンバーか、みたいな。こいつ遠くから来たなって思われてんだろうな、みたいな。そうそう頑張ってきたんだな、みたいな。アウディ、みたいな。埼玉のちょっと車にかけてるやつ来た。めっちゃわかるわ。自分別に気にしないんですけど、ちょっと気にはなる。気になる。まあそりゃさ、品川ナンバーのには勝てませんよ、とか。まあまあ、そうそう、品川とか世田谷とか。世田谷ナンバーとかね。でも、まあいいことがあって、うん、めっちゃ人気だった、フルーツサンド屋さんに目の前止めて行ったんですよ。うんうんうん、午前中で売り切れちゃうんで。で、午後行ったんですけど。午後行ったんだ。目の前に止めて行ったら、あの女、まあ、なくて、うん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 。そしたら、店員さんが出てきて、お、車で来たんですね。で、ナンバー見て、え、大宮って小旅行ですかみたいな。なるほど。一泊二日ですかみたいな言われて。そんな遠くないですけど。そんな遠くないわ、つって。で、多分遠くから来たっていうのを思って、裏側からなんか、商品には出せないけど、うんうんうん、なんか作ってあるやつがあるんで、つって、それをタダでくれて。2000円ちょっとするやつ。めっちゃラッキーじゃん。まあまあ、ちょっと、バカにされたけど、まあいいな。確かに。わざわざ、大宮から来てくれたんですね、みたいな。多分、ここら辺じゃない人で、大宮ナンバーで見たら、多分遠くから来ちゃった。確かに、大宮、だってさ、東京しか知らない人からしたらさ、大宮がどのぐらい離れてるのかわかんないしさ。遠くから来たやつみたいな。確かに確かに。ちょっと残念があったが、ああ、やっぱないよなーって言ったから、ちょっと待ってくださいね。確かに。確かに。遠くから来たんだから、ちょっとぜひ。っていう良い思いができました、ね。ああ、それはラッキーやね。ラッキー。でも、春日部もあんなデカマンションあるし。何個か。タワマンで。確かに20階以上だね、あれは。消防すごそうっすね。確かに。ねえ、それ以外に高い建物ないからね。そりゃそうだわ。これを右？右ですね。ここら辺初めて来るなぁ。春日部市役所通り入り口。確かに豊原駅が近かった。あれどこか、あ、八木崎駅だ。八木崎駅。